はい、皆さんこんにちは、高幸です。今は大分県ですね。昨日は宮崎でかなりの大雨に降られましたので、今日はいい天気です。この吊り橋はすごいですね。絶景です。今度から、こんな感じで、ナレーションもつけていきたいと思いますので、よろしくお願いします。はい、原尻の滝というらしいですね。すごい。高千穂峡に到着しました。ちょっと段差があります。よっしゃ、到着。鯉がいるな。結構人がいますね。歩いていきたいと思います。この崖の下でボートが乗れるらしいんですけども、朝から並んでも夕方やっと乗れるような状態みたいですね。はい、それでは阿蘇山へ向かいます。やっと阿蘇山へ向かえますね。ずっと天気が悪くて阿蘇へ行く日程を考えてたんですけども、今日も完璧に晴れてはいないですけども、行く日がないので、今日チャレンジしちゃいます。イエーイ。雲がどんよりですね。
こっちでいいのかな。今阿蘇山の大観峰というところを目指してますね。天気がなんとか持ってくれるといいんですけど、怪しい天気ですね。